飼い主が雷みたいないびきをかき始めると、じーっと睨みつける猫。石みたいに座って見つめてるんですけど、するといびきがピタッと止まった瞬間、びっくりする猫。またいびきが始まると、今度は目の前でじっと見つめてるんですけど、いびきをかいても心配、かかなくても心配な猫。可愛すぎるんです。